皆さんこんにちは、アンリです。今日は本日5月28日に人型ロボットの国際会議ヒューマノイドサミットがアジアで初めて東京で開幕し、同時に JAL と iSpace が航空会社として世界初の月面輸送を契約した AI がロボットや宇宙という現実の世界に出てくるフィジカル AI 元年のニュースを AI に詳しくない方にもわかるようにお伝えします。まず本日の結論を3つ先にお伝えします。1つ目は、本日5月28日に人型ロボットの国際会議ヒューマノイドサミットがアジアで初めて東京の高輪ゲートウェイで開幕したという出来事です。2つ目は、同じ時期に日本の航空会社 JAL と宇宙企業 iSpace が航空会社として世界で初めて月面への荷物輸送を契約したという発表です。3つ目は、画面の中の AI がロボットや宇宙という現実の世界、いわゆるフィジカルな世界に出てくるフィジカル AI 元年が始まり、皆さんの会社の現場の仕事の常識も変わっていくという見通しです。本編は4つの章でお話しします。1つ目の章で東京で開幕した人型ロボット会議の中身を、2つ目の章で JAL と iSpace の月面輸送の意味を、3つ目の章でなぜ皆さんサラリーマンの仕事に直接聞くのかを、4つ目の章で明日からの上司報告と部下1対1の具体的なセリフを順にお伝えします。それでは1つ目の章に入ります。結論からお伝えします。本日5月28日、人型ロボットの世界的な国際会議ヒューマノイドサミットがアジアで初めて東京の高輪ゲートウェイで2日間の日程で開幕しました。なぜこれが画期的なのか、理由は3つあります。順番にお話しします。理由の1つ目は、世界の主要なプレイヤーが東京に一堂に集まったことです。 Google の AI 部門である Google ディープマインドやトヨタ、ホンダ、ロボット開発で有名なボストンダイナミクスまでが東京の会場に顔を揃えました。理由の2つ目は、基調講演を務めるのが人間そっくりのロボットで世界的に知られる大阪大学の石黒博教授だという点です。石黒教授は自分と見分けがつかない人型ロボットジェミノイドを舞台で実際に動かしてみせると予告しています。理由の3つ目は、こうした人型ロボットの会議がアジアで初めて日本で開かれたという象徴的な意味です。国産の小型ロボットを作るドーナツロボティクスなど日本の企業も数多く参加し、日本がこの分野の表舞台に立ったことを示しました。少しイメージしやすいよう身近な例で考えてみましょう。皆さんが工場や倉庫や店舗で人手不足に頭を悩ませている場面を思い出してみてください。これまではロボットといえば決まった場所で同じ動きを繰り返すだけの機械で人の代わりに現場を歩き回ることはできませんでした。これからは AI を頭脳に持つ人型ロボットが人と同じように歩き、状況を見て判断し、現場の作業を手伝うという形に近づいていきます。ここで1つ目の章の結論を再確認します。東京で開幕した人型ロボットの国際会議は、世界の主要企業の集結、石黒教授の実演、アジア初開催という3つの点で歴史的な会議になりました。本日5月28日から2日間にわたって開かれ、フィジカル AI の時代の幕開けを告げています。これは遠い研究の世界の話ではなく、皆さんの会社の現場の仕事に直接つながる動きです。続いて2つ目の章に入ります。結論からお伝えします。ロボット会議と同じ時期に日本の航空会社 JAL と宇宙企業 iSpace が航空会社として世界で初めて月面への荷物の輸送を引き受ける契約を結びました。なぜこの月面輸送が皆さんにとって学びが大きいのか、理由は3つです。理由の1つ目は、空を飛ぶ会社がその先の宇宙まで運ぶ役割に踏み出したという事業の広げ方の大胆さです。理由の2つ目は、20センチ四方ほどの小さな箱、メビウスの箱舟を月へ運ぶという具体的で分かりやすい計画に落とし込んでいる点です。理由の3つ目は、2028年に月面へ到達するという期限を区切り、
夢物語ではなく事業として進めているという本気度です。身近な例で考えてみましょう。皆さんの会社が長年続けてきた本業の周りに新しい事業の種を探している場面を想像してみてください。これまでは本業から遠い分野に手を出すのは無謀だと多くの会社がためらってきました。JAL と iSpace のお手本では、空を運ぶという本業の強みを宇宙へ運ぶという新しい挑戦にまっすぐつなげています。皆さんの会社でも本業の強みを生かして一歩先の事業に踏み出すという道筋がここに見えています。ここで2つ目の章の結論を再確認します。 JAL と iSpace の月面輸送は本業を生かした大胆な挑戦、分かりやすい計画、期限を区切った本気度という日本企業すべてが学ぶべきお手本です。皆さんの会社でもこの挑戦する姿勢を半年から1年以内に意識する必要があります。続いて3つ目の章に入ります。結論からお伝えします。人型ロボットの会議と月面輸送が皆さんサラリーマンの仕事に直接聞く理由は、 AI が現実の世界に出てくるフィジカル AI の流れが皆さんの会社の現場の人手不足に必ず関わってくるからです。理由は3つです。1つ目は、人型ロボットが現実の作業をこなせるようになることで、皆さんの会社の経営陣もうちの現場にロボットを入れられないかを必ず考え始めるという方針上の理由です。2つ目は、皆さんの会社の経営陣が役員会議で人手不足の現場をどうするのか、ロボットと AI で補えないかを必ず議題に挙げるというプレッシャーが半年以内に降りてくるという上司構造上の理由です。3つ目は、皆さんの部署にも人とロボットでどう仕事を分担するのか考えてほしいという宿題がいずれ必ず回ってくるという現場構造上の理由です。例えば、皆さんの部署が製造や物流や店舗運営など現場の人手に頼っている場面を想像してみてください。これから先の会議で、ロボットがここまで来た、うちの現場でも人とロボットの役割分担を考えられないかという質問が上司から直接飛んでくる可能性が高いという状況です。皆さんはこの問いに今のうちから答えの方向性を用意しておく必要があります。答えの中身は、どの作業を人が担い、どの作業をいずれロボットや AI に任せるのかという人と機械の役割分担の地図です。ここで3つ目の章の結論を再確認します。フィジカル AI の流れは皆さんの会社の経営陣からの問いとなり、いずれ皆さんの部署にも人とロボットの役割分担という宿題が回ってきます。うちのチームの人と機械の役割分担の地図を皆さんが先に書けるかどうかがこれからの管理職評価の分かれ目になります。続いて4つ目の章に入ります。結論からお伝えします。管理職である皆さんが明日からやるべきことは、上司への先回り報告と部下との1対1での将来の役割分担の話し合いの2つです。この2つを今週中にやっておけば、これから先の社内議論で皆さんが部署を引っ張る側に立てます。なぜ明日が大事なのか、理由は3つあります。1つ目は、上司もすでにテレビや新聞でこの人型ロボットや月面輸送の話題を目にしており、頭の中でうちはどうするを考え始めているというスピード上の理由です。2つ目は、部下もスマートフォンの通知でこのニュースを見て、自分の現場の仕事はロボットに置き換えられるのかと不安を抱え始めており、3つ目は、世の中の関心が一気に高まる今のうちに動かないと後手に回るという対応構造上の理由です。それでは明日の朝、上司にどう報告するか、具体的なセリフを一つお渡しします。こうです。本日5月28日に人型ロボットの国際会議がアジアで初めて東京で開幕し、 JAL と iSpace が航空会社として世界初の月面輸送を契約しました。 AI がロボットや宇宙という現実の世界に出てくるフィジカル AI 元年といえる動きです。当部署でも人手不足の現場でどの作業を将来ロボットや AI に任せられるかを整理する検討を今月から始めたいと思います。ここまで言えれば
皆さんは立派な部門方針の前履きをしたことになり、上司から考えているなという評価を必ず得られます。続いて部下との1対1での切り出し方をお伝えします。こうです。人型ロボットがここまで進歩して AI が現実の現場に出てくる時代が近づいているそうだ。うちの部署でも人手不足の作業のうち、どれを将来ロボットや AI に任せられるか来月から一緒に整理してみたい。これは君の仕事を取り上げる話ではなく、君にはより安全で付加価値の高い仕事に移ってもらうための準備だ。半年後の人事評価ではこの役割分担の検討への貢献を必ず加点する。ここまで言えれば部下の不安を取り除きつつ、皆さんの部署が組織の中で一歩前に出る一番大事な使い方になります。本日の動画のまとめです。一つ目、本日5月28日に人型ロボットの国際会議がアジアで初めて東京で開幕しました。2つ目、JAL と iSpace が航空会社として世界初の月面輸送を契約し、 AI が現実の世界に出てくるフィジカル AI 元年が始まりました。3つ目、皆さんの会社の現場にもいずれ同じ流れが必ず降りてきますので、明日の朝の上司報告と部下1対1の2つのセリフを準備しておきましょう。この3点を社内で先に言えれば、皆さんは管理職として一歩前に出られます。今日のニュースでこれは気になると思ったトピックがあれば、ぜひコメント欄で教えてください。皆さんの関心が高いテーマは次の動画で深掘りしていきます。チャンネル登録と通知ベルをオンにしていただければ、毎日の AI ニュースを見逃さずチェックできますよ。それではまた次の動画で